こんにちは、リーポです。私は今、宮崎に向かっています。てかまだ鹿児島なんだけど。昨日のね、真夜中にチケットを決めて、朝の5時台の新幹線じゃなかった特急で出発する予定だったんだけど、現金ね、下ろしてなかったんですよね。で、コンビニで下ろそうかなと思ったら、閉まってるの。まさかの24時間じゃなかった。さっきタクシーに乗ってきたから残り現金1000円なんですよね。カードとか電子マネーはあるんだけど、なんか現金が手元にないと心もとない。財布の中に1000円もない。 ATM 開いてなかった。当然朝5時台だからドラッグストアも開いてないですよね。で、駅のね、西口側の方にもファミマがあるんで、どうかなと思って見てみたら、やっぱり閉まってた。まさかの駅の前も駅の後ろのファミマも閉まってる。閉まってた。まだあと20分。ボンタン飴の明かりの向こうにローソンとファミマが見える。ファミマ ATM なかった。とりあえず現金ゲットできたので一安心。今回はね、九州ネット切符を使ったんだけど、九州ネット切符で予約すると3400円で、通常だと5190円するんだよね。だから絶対ネット切符で予約しておいた方がいい。息が整ったところで改めましてこんにちは、リエポです。私は今宮崎に向かおうとしております。いやー、久しぶりの旅ですね。特急霧島2号朝5時49分発。私の席は確か1号車の 9A だから、ここかな？ここって1号車なのかな？なんか違うような気がするんだけど、めちゃめちゃ走り回って疲れてたので、とりあえずアネロンを飲むためにサンドイッチを食べます。1号車と間違えて2号車に乗ってた。席を移動します。いやー、なんかコンセントなかったんだけど、ない車両もあるのかななんて思ってたけど、やっぱり1号車だったらこうやってコンセントもありました。宮崎駅です。止まります駅は梶木、隼人、国分、霧島神宮、西都城、都城、新潟、山口、田野、清武、南宮崎、宮崎です。グリーン席はなんか車窓から見える朝焼けの桜島は綺麗だな。旅に出るって感じ。電車で通る道の景色って、この海沿いの景色が私は一番好きだな。いつまでも見てられるとか言いながら爆睡。宮崎です。鹿児島を出発して約2時間20分。大淀川が見えてくると宮崎に着いたって感じがするな。宮崎に来るの約1年ぶりぐらいかな。去年ちょっと寒い頃に来た気がするような。
確か前回の宮崎の動画の時は夜に体調が悪くなって翌日の予定全部キャンセルして帰ってきちゃったんだよね。前回も確か 2,3 時間ぐらいしか寝ないで出発して体調悪くしちゃったんで、今回は万全の体制で行こうって頭では思ってたんだけど、結局なんか 2,3 時間しか寝ないで出発してますね。前と同じだ。青島に行くために乗り換える電車が8時、今8時9分だから9時何分かに出るんだったんだよね。まだ1時間ぐらいあるからサンドイッチしか食べてないし、なんかちょっと食べていきたいな。駅酒場、なんかブリティッシュパブができてる。最近できたのかな。宮崎駅酒場。なんかちょい飲みができそうなセットとか飲み比べセットなんかがありますね。アメプラザ宮崎のおすすめグルメもなんか前来た時より増えてるような気もする。こんなんあったかな。これを食べるときはカロリーなんか考えない。定番お土産お菓子の日高さんのなんじゃこら大福、帰りに買って帰ろう。そうそう、青島に行く前にこのスーツケースコインロッカーに入れていかないとな。空いてるかなって思ったけど、なんか結構空いてる。両替はと、すぐ横にあった。この時間に空いてるって言ったらこの駅のシアトルズベストコーヒーさんになっちゃいますね。朝早くから空いてるので朝食お世話になってます。さっきサンドイッチ食べたけど、これはなんか別腹っていうことで、そろそろ時間になったから切符買ってホームに行くか。一駅先の南宮崎駅で日南線に乗り換えるのか。青島まで450円。この日は結構風が強くて翌日は雨の予報だったんだよね。だからどうしても今日のうちに青島に行ってみたかった。なんとか空は曇り止まりです。慣れない駅のホームに立つと、自分が今立っているホームが果たして乗る電車合っているのかっていうのを途中でめちゃくちゃ不安になって何度も確認してしまう。よし、合ってる。いや本当に合ってる。青島行きの電車意外と本数少ないんだな。8時9時台がなくて、でもこの10時台の海幸山幸って気になる。予約しないといけないやつなのかな。危険でしたら黄色い点字ブロックの西都城駅普通列車です。この列車は次の南宮崎駅で。朝なだけあって結構な乗車率だったけど座れた。南宮崎駅で日南線に乗り換え、ホームが蓮向かいなのでスムーズに乗り換えられるのは安心。結構ぎゅうぎゅうに混んでるな。スーツケース置いてきてよかった。途中で子どもの国駅っていうのも通りました。だから子どもの国駅って全国に2つ3つぐらいあるんですかね。この子どもの国駅は子どもの国っていう遊園地みたいなところの名前だったみたいなんだけど、今もやってるのかな。子どもの国が昔の子ども向けの子どもの国とは変わったってなんか聞いた気がするんだけど。そうこうしているうちに青島駅に到着。無人駅なので降りるときに駅員さんに切符を渡します。これが青島駅かとか思いながらぼーっと見てたら、周りの人たちが熱心に写真を撮り始めたので、私もだったと思って慌ててカメラを構えた結果がこちらです。
なんか景色に映えますね、列車。青島って言えばめちゃめちゃ有名な観光地だから、駅舎ももうちょっと大きいのかなと思ってたら、意外と昔ながらの雰囲気で、この青島って看板だけは新しかったんだけど、駅舎は結構こうひなびた感じで、それがまた良かったですね。で、駅の中にはコインロッカーもあった。ここにもコインロッカーがあったんだ。だったらここで預ければよかったかな。しかも1日200円。大きいのと中くらいのやつ。数は少ないけど1日200円ってめちゃめちゃ安いですよね。よーし、青島観光に出発だと思って歩き出したら、なんか駅舎の左側に気になるものが。これ埴輪？何これ。駅の横の植物もめちゃめちゃ育ってる。これ南国の気候のおかげなのかな。というわけで、青島駅前でババアの記念撮影です。青島駅から徒歩で行ける範囲で5カ所観光スポットがあるのか。4のあれは青島神社だな。まず青島神社に行きたい。かき小屋って書いてある。かき小屋と肉小屋。これがレンタサイクルだ。おお、後で使おうかな。手荷物預かり。なんか観光客っぽい人が先歩いてるんで、ついて行ってみます。はい。見失っちゃう。なんか食べ物のいい匂いがするな。なんだろう。スパイシーカレー。飲み物もある。ホテルか。なんかあの辺がボタニックガーデンってやつなのかも。多分違うかな。植物がたくさん見えます。すいません。青島神社ってこっちで合ってます。はい、歩道橋のですね、右側ずっとまっすぐ行ったら青島神社です。ありがとうございます。すいません。なんかお土産物屋さんっぽい建物が見えてきました。隣やっぱり都ボタニックガーデン青島って書いてありますね。この青い橋を渡って進んでいくと神社に行けるらしい。めちゃめちゃ青いな。海をイメージしてるのかな。後でちょっと寄ってみよう。冷や汁チキン南蛮、ハンバーグチキン南蛮。マンゴージュースか。ここにもレンタサイクルがある。
れで青島回ればいいかな。青島神社って 1.5km ぐらいの青島って島の真ん中にあるんだけど、島全体が境内らしい。参道に向かう通りにはこんな風にお土産物屋さんが並んでて、まだ暑い時期だったんで10月の、前半だったんだけど、かき氷とかソフトクリームとかが多め、フルーツ多め。なんだこれ、なんかめっちゃ怪しげな音楽が流れてきた。めっちゃ怪しいけど気になる。青島ビーチパーク、なんだろうと思って調べてみたら、昔はここ夏だけ開く海の家みたいな感じだったらしいんだけど、何年か前からは一年中利用できる場所に変わったらしい。あの黄色いポスト、インスタとかでよく見るやつだ。なんかここから手紙を出すと幸せが届くって言われてるらしいですね。でも考えてみたらあれですよね。普段特に付き合いのない友達からいきなり旅先から手紙なりハガキなり届いたら、なんかこいつやべえこと考えてるんじゃないかなんて心配になりそうですよね。めちゃめちゃ荒いけど波がすごい。すごい。めちゃめちゃ波しぶきが飛んでくる。参道の途中には海幸彦、山幸彦の物語が記された案内板もあった。なんかみんな下向いて何か探してるなぁと思ってたら、なんかね、ここで宝貝っていうコーヒー豆みたいな形の巻き貝を殻を拾って参拝すると願いが叶うって言われてるらしいですね。宝貝が見つからなかったら自分が気に入った貝でもいいっていう話らしいんですけどね。今映っているのは通称鬼の洗濯板。700万年前ぐらいの隆起した岩が浸食してこういう形になっているらしい。そういえば私も学生の頃よく洗濯板って言われてましたね。とか改装してたらあっという間に青島神社に到着しました。貫入草、なんだろう、貫入草、聖徳太子も食べたらしい。あ、この埴輪さっき駅で草むらに埋もれてた埴輪と同じじゃないかな。豊玉姫、あ、これ神様の、こっちは山幸彦。猫好きには嬉しい猫守りなんてのもありますね。御朱印は神話限定、季節限定と定番の御朱印がある。私はこの季節限定御朱印にしました。御朱印帳を先に預けてから参拝します。青島神社の創建ははっきり分かってないみたいなんだけど、平安時代よりずっと前、1000年以上の歴史はあるみたい。なんか境内の中にやたら変わったおみくじがある。これヨーヨーみくじで、これは餃子みくじ。箸で掴んで取るらしい。そういえば宮崎って餃子が有名ですもんね。100円しかお賽銭投入してないのに、めっちゃたくさんお祈りをしている様子を撮影しようと思ってカメラ向けてたら、カメラ違う方向を向いてて、知らない人を撮影してましたね。境内のすぐ横右側には青島神社がもともとあった場所、本宮に通じる道があります。願掛け絵馬がずらっと並んでる。日向坂46、アイドルの方たちですね。なんか宮崎にご縁があって来るようになったって聞いた気がする。
ジャングルみたいな道を進んでいくと、青島神社の本宮に到着しました。ここから弥生式土器とか出土しているらしくて、ここで祭祀が行われていたと言われているらしい。この場所でね、お皿を投げる占いというか願掛けというかがあるみたいなので、やってみたいと思います。1枚200円。この平かと呼ばれるお皿をしめ縄の中に投げて、見事入ったら願いが叶う。入った上に割れたら開運厄除。やってみます。3度目。3度目の正直でしめ縄の中に入って割れました。3回やるもんかどうかは分かんないけど、これで様々な開運をゲットしました。 YouTube の登録者もどうか増えますように。青島っていうとサーフィンももちろんだけど新婚旅行のイメージがあって、昭和40何年代かな、ピーク時にはその年に結婚した人の3割は宮崎に旅行に来たらしい。やっぱり恋愛結婚が増えてきたっていうのも新婚旅行ブームのきっかけだったんですかね。青島神社参道入り口にある青島屋さん。なんかこれ地元の工芸品なのかな。チキン南蛮味のポテトチップスとかプレッツェルなんかも並んでました。めちゃチキン南蛮推してる。さすが宮崎。そして忘れちゃいけないのが青島名物ういろう。ういろうってね、すごい賞味期限が短いらしくて、これ翌日までに食べなきゃいけないっていうことだったので、泣く泣くお土産諦めました。明日駅で買おう。最近香り物を集めてたりするので、この香りのインセンス、お線香みたいなやつなんだけど、これ青島の香りがあるのかなと思ったんだけど、ちょっと見つけられなかった。南国的なシャツがあったり、お酒コーナーがあったり、ご当地グッズが並んでいたり。お、ここがカフェか。ちょっと一休みしていこうかな。わ、栗美味しそう。結構広いな。じゃーん。期間限定って書いてあったので、ストロベリーレモネードを頼みました。いちごどこ行った？なんか全然宮崎と関係ないのを頼んでしまったけど、天井も高いから開放感あるな。緑が見えると落ち着く。海鮮丼に焼きカレーに定食メニューもあるのか。せっかく青島に来たんだからなんか買って帰りたいなと思ってお土産を物色していたら、なんだこれ、柴犬のプリケツ。絶対宮崎のお土産じゃないんだけど気になる。これいいんじゃないかな。まだまだ暑かったし、このうちは来年も活躍しそう。気持ちいい。なんかあそこにもサイクルポートがある。あちこちにあるな。それでは青島駅を後にして宮崎駅に帰ります。帰りはね、行きみたいに乗り換えなくって、青島から宮崎までそのまんまストレートに帰れた。最後まで動画見てくれてありがとうございました。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。次回は宮崎でランチを探してさまようの巻。